はい、どうもこんにちは。平田家具店主任の平田隆です。今日はですね、2段ベッドの組み立ての手順のお話をしようと思います。これ今主任持っているのは2段ベッドのサイドフレームという横の板なんですけど、この先端に金具がついてますね。今出っ張ってるやつですね。その出っ張ってる部分を今店長持ってきた頭の部分に溝になってるところがあるんですけど、ちょっとパイプが2本走ってるのが見えるかなと思うんですけども、そこの溝に金具を差し込んで走ってるパイプにかませるという形なんですね。上から入れて下に押すような形ですね。これ今足の部分を持ってきました。足の部分も同じく溝になってますので、そこに金具を差し込んで、そして上からクッと押してもらうと、ちゃんと入ってると手応えでわかると思いますので、ちょっと何度かやってみていただければと思います。この今動画で使っている2段ベッドはですね、頭に棚とライトのついたちょっといいやつなんですけども、一般的なのはこの足の部分と同じく頭と足のパーツが同じ形のものが一般的ですね。これ今主任持っているのは金属の棒なんですけども、これが1段目と2段目の接続部分になるんですね。下の部分に刺さってまして、その上の部分に上の部分も穴が開いてまして、それを差し込むという形ですね。今店長頭の部分入れてまして、主任はこの頭じゃなくて足ですね。足の部分のこの下に穴が開いてるんですけど、この穴をこういうふうに刺しますね。これはグラグラするのは普通なので大丈夫ですね。で、上のサイドフレームを入れるんですけれども、最後のサイドフレームはちょっとコツがいりまして、金具がちょっと入りづらいので、足の部分なんかをちょっと外側にちょっと力入れて広げてもらって、溝に金具を入れてもらう形ですね。はい、そしてですね、今持ってるのは針金というパーツなんですけども、これサイドフレームの真ん中ら辺に差し込む穴があるんですけれども、そこに入れてもらいます。これはですね、サイドフレームが外に開いたりですね、内側に沿ったりしないようにするための金具ですね。開いちゃうと床板が落ちてきちゃうので、それを防止するための金具です。はい。そして今持ってたのはネジなんですけど、六角レンチのですね。これをサイドフレームの横に入れる場所があるので固定します。これは全部で8箇所ありますね。はい、これ閉めるとこういう感じですね。はい、これは床板なんですけれども、この床板はですね、ちょっと欠けてる部分があるのがわかるかなと思うんですけども、この欠けてるのはですね、頭と足のパーツの柱の部分を、こういうふうに今写真ありますけど、こういうふうに避けるための掛けなんですね。なので方向があるのでちょっと気をつけていただきたいなと思いますね。これ欠けてないのもありますので、欠けてない場合は気にしなくても大丈夫です。はい、こういうふうに2人1組で今組み立ててますけども、1人でやられる場合はちょっと気をつけてやっていただければなと思いますね。はい、これで床板を乗せてほぼ完成しますね。で最後にこの2段ベッドのはしごをこういう風に置いてもらうと、これで本当の完成ですね。はい。ご視聴ありがとうございます。バラバラにする場合はですね、この動画の逆の手順でお願いしますね。平田家具店はブログもやっておりますので、よろしければご覧になってみてくださいね。